It's me, ちぐさ。今日は皆さんと一緒にフォニックスルールをまた一つやっていこうと思います。フォニックスというのはアルファベット一つ一つの音になります。例えば A が E、B が B というふうに音の足し算で発音をするととっても綺麗な発音になります。これは私の別の YouTube 大人のフォニックスで詳しくどういう口の形をするとこの音が出せるのかっていうのはやっていますので、ご覧になってない方はぜひご覧ください。そしてこのフォニックスに引き続きフォニックスにはルールがあります。 Silent E というふうに最後が E の時にその前の Vowel 母音の音がアルファベット読みになるというルールもありました。そして Double Vowel といって母音が2つ連続の時も初めの母音はアルファベット読みになって次の母音は音を出さないというルールがありました。こちらの2つのルールもまだ見たことないという方はぜひ見てみてください。今日は新しいフォニックスのルール、 O と O が連続できた時にどんな音に変化するのかというのを一緒にトレーニングしていきたいと思います。 O はフォニックス読みではあ、あ、あという音になります。なので2つひっつくとあ、あ、あ、あになると思いきやこちらルールが変わります。 O と O が2つひっつくとう、う、もしくはう、う、うという音に変化します。例えば book は book、 ショートバージョンのう、 room はroom なのでロングバージョンのうになりますね。このように O と O が2つ連続になるとうううううという短い音、長い音とありますので、こちらをしっかりメリハリをつけて発音することによってとっても綺麗に聞こえます。では今から皆さんに5つ単語を言いますので、その単語はショートバージョンのうか、もしくはロングバージョンのうか当ててみてください。では第1問、 pull pull、 はい、そうですね、こちらはロングバージョンになります。 pull pull、 しっかり pull 伸ばしましょうね。 swim in the pool。 第2問、Look, look、 はい、そうです、こちらはショートバージョンのうになります。 Look ではなく Look, look というふうに発音しますのでショートバージョンです。では第3問、 Spoon, spoon、 はいはい、こちらはロングバージョンのうになりますのでスプーン、スプーンというふうに伸びますね。4つ目はスクール、スクール、はいはい、こちらもロングバージョンになります。スクール、スクール、プールと一緒ですね。スクール、しっかり伸ばしましょう。第5問、ラストはcook、 cook、 はい、そうです、こちらはショートバージョンの cook、 cook になります。皆さん正解しましたか？それでは今からショートバージョン、ロングバージョン混ぜこぜにして単語をポンポンポンと見せていきますので、ショートバージョンのうなのかロングバージョンのうなのかしっかりメリハリをつけて発音してみましょう。それではいきますね。はい、いかがでしたでしょうか？あれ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 ってならなかったですか？大丈夫ですか？はい、では一緒に見ていきましょう。まずはショートバージョンのう
の単語は book、cook、foot、took、look の5つになります。単語だけで言うと簡単なように思うかもしれないんですけれども、センテンスになった時にしっかりこのメリハリができるととてもいいと思います。例えば I read a book、 I cook dinner とか Look at me、 Look at me、 I go to school on foot、 I go to school on foot というふうに手段を表す時に歩いていくと言いたい時に on footを使うこともあります。そして took は take の過去形になりますので I took a shower とか I took a train とかいうふうに言いますね。このように文章にしても崩れないように発音していくのがポイントです。ではロングバージョンを見てみましょう。ロングバージョンは room、 pool、 noon、 food、 spoon、 moonschool、 zoo、 cool、 wool。 はい、というふうに意外と書き出してみるとロングバージョンのうーの方がたくさん単語はありました。その他にももし単語がショートバージョンであるよとかロングバージョンであるよっていう方はぜひコメント欄でシェアしてください。こちらもセンテンスになると崩れがちです。特に日本語はトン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 と同じリズムで話すことが多いんですけれども、英語は短かったり長かったりというふうに長さにも強弱、音の強弱ももちろんあるんですけれども長さも違ったりします。日本語っぽくまだ聞こえるなという方は基本的にはこの長さが一緒だったりします。例えば I read a book at school のこの文もI read a book at school. I read a book at school. というふうに同じ長さになってますよね。I read a book at school. これを I read a book at school. I read a book at school. というふうに I read 伸ばして a book at がまた短くなって school と伸ばします。I read a book at school. I read a book at school.というふうに長さを変えるだけでもとても綺麗に発音ができますので、この長さ簡単なようでセンテンスにすると難しいというところはありますので、また皆さん意識して練習してみてください。 Room も In my room で使うこともよくあります。 Noon、 Afternoon とかもね使いますし、結構出ますよね。 Food とかも What kind of food do you like? というふうに聞きますし、これが What kind of food do you like? だとまた日本語っぽくなるし、 What kind of food do you like? というふうにしっかり food と伸ばすだけでも発音は変わりますので侮れません。ぜひ皆さんもこのううのショートバージョン、ううのショートバージョン、しっかり長さを変えることを意識して練習していきましょう。今日の動画が役に立った、面白かったという方はぜひまたグッドボタンお願いします。今年の冬にカナダ留学する奨学金の申し込みもたくさんいただいておりまして、この皆さんの高評価そしてチャンネル登録がまた次の留学につながるようにぜひ応援してください。 OK, that's all for today. Hope you like today's lesson. それでは I will see you next time. Bye bye.